ありがとうございます。この大きいのをね、止めるところがないんですよね。なんかそうみたいですね。はい、駐車場も取れるし、なんかバイク入ったらバイクもなんですよ。ありがとうございます。1日5台まで。門司港駅。
そうそう、あそこね。31回。はい。はい。31階まで45秒で上がります。降りる際は1回だけ階段を降りて30階からエレベーターを利用してください。高速エレベーター。お待たせしました。大変だよ。文字工の地名よ。何を？新宿どっかにお参りするとか言ってたね。どこ？ああ、明日だよ。明日だっけ？明日。最後の危機がね出て、岩戸の神社かなんか。お返しです。条件でございます。いってらっしゃいませ。얼굴이 하나.
こ
いけー。よいしょ。どうもお疲れ様です。お疲れ様です。ちょっと早く着いちゃいました。今疲れました。いや、もう20分ぐらい前です。そうなんですか。はい。でかいですね、やっぱ。すごいな。ギリギリかなと思ったんですけど。はい。まあ、とりあえず。とりあえず、あ、どうも、あ、いいんですか、カメラ、いいんですか、カメラ。もうね、もうこのままついた。あ、このついたまんまで。これでいきます。本当よろしくお願いします。よろしくお願いします。今日は。あっちみたいですね、サイト。そうなんですよ。どんなサイトか全然知らないんですけど。なんか空き地がこうあって、テントが一つ二つ今張ってるような。なんか乗り入れが可能って聞いたんですけど。みたいです。はいはい。ちょっと砂利道ですけど、あとは芝で入っていけそうな感じ。砂利道 OK なんで。私も一応オフロード仕様のはやぶさなんで。はいはい。うわー、すげえなー。ちょっと後でじっくり観察させてもらう。でかいですね、やっぱり。桑さんのもでかいけど、一回りやっぱり。一回り違うんですかね。こうタンクだけ違うんですよ。ああ。これが30リッター入るんで。へで、空冷のやつは多分22、3かな。300入るんで、リッター20で600キロ走るんですよ。そうですか。はい。へえ、すごいなあ、ちょっとその前の逸材の影響がそこに出てるんですね。これです、これ。全然動画じゃ分からなかったです。こっち、ここがだから新品なんですよね。ここにちょっと残ってますね。こことここ。全然、ね、全然問題ないですよね。もう丸ごと縫い替えましたからね。こっちの面は。普段使ってるのこれなんです。ああ、そうですね。これなんか便利そうですよね。便利なんですよ。これ。いいですね、これ。自撮りもできるし。定点観測撮影って言われましたね。これだから自撮りもこうできるわけです。できるんですよ。こう向ければできるし。三脚にもなるし。そうです。まあ両手が使えるじゃないですか。ああ、そうですよね。持ってる時はダメですけど、これがね、ちょうど一番最初に奈良行った時の動画の時からこれを使い出して、これで画角の全体の範囲が分かるじゃないですか。撮影。広角だけ